ようございます。朝10時前、仙台新報です。もう少し残ると思ったんですがね、昨日の夕方で終わってしまいましたね。風強すぎましたね。あらら、こんな感じですね。今日はもう小さくなっちゃいました。まあ、冬の波はこんなもんですね。もう荒れてるうちに入るしかないんでしょうかね。今日はもう小さくなっちゃったですね。まあ、潮の動きで少し乗れそうな感じはしますけども、少し入りますね。これがセットですね。ちょっとワイド気味に、はい、こんな感じです。それではまた。